皆さんおはようございます。今日も、小さな幸せ行ってみたいと思います。今日の小さな幸せは、わからないことは聞こうということです。日本語からいきます。独りよがりに考えて意地を張るのはもったいないよ。知ったかぶりをしてしまうと、それ以上成長できないんだ。こういうことになります。それでは英語の方を読んでいきましょう。How wasteful it is to take a self-centered view and stubbornly stick by it. Only pretending to know does not make you grow any farther. こういう文になります。How wasteful。 これは感嘆文ですね。なんともったいないことなんでしょうというふうに訳しましょうか。そして It is to take a self-centered view. Self-centered というのは self、 自分自身ですね。自分自身をセンターから真ん中に置いて、つまり自己中ですかね。自分のことね、独りよがりっていう風になりますね。 Self-centered view なので、自分自己中的な考え方っていう風な意味でしょうかね。そういう風に考えることはとてもなんてもったいないことでしょう。そして And stubbornly stick by it。 Stubbornly っていうのは頑固にとかね、意地を張るね、こういうふうな副詞になります。stick by、stick by っていうのは今の状態を続ける。stick っていうのはまあそこにこう突き刺すっていうね、そういう意味ですかね。で、まあ日本語、まあうまい日本語にすると、まあ固執するという意味になるでしょうか。How wasteful it is to take a self-centered view and stubbornly stick by it.ね、そして知ったかぶりをすると、こういうふうになると Only pretending to know。 これで pretend っていうのはどっかの歌にもあったと思うんですけど、何々のふりをするということなので、 pretending to know ということは知っているようなふりをする、これが主語になります。 Only pretending to know、ね、知ってるようなふりをする、こういうことは does not、 know までが主語になりますね。ちょっとややこしい文でしょうか。 does not、 これで否定文ですね。 make you grow、 make は詞役動詞の make ですね。あなたを grow、 成長させない。 grow っていうのは成長するとか伸びるとかいう動詞になりますね。 make you grow any further っていうの、 further っていうのは結構度合いとか程度だから、それ以上、今の状態以上に成長することはできないよ、というような意味になります。それでは英語もう一度読んでいくことにしましょう。How wasteful it is to take a self-centered view and stubbornly stick by it. Only pretending to know does not make you grow any further.なかなかね、知らないから教えてくださいっていうのは言いづらい時もありますけどね。まあ私も時としてそういう時もあります。なんだけれど、まあ素直にわからないから教えてくださいと言った方がいいかもしれませんね。はい、皆さんも気をつけて、わからないことは聞いてみましょう。なので、私のコメントのところにもわからないところがあったら、どんどんコメントを落としてくださいね。それではまた木曜日の夜お会いしましょう。失礼いたします。